無駄だ。あれはもう、ただの鉄くず。私と共に来い。その黒い瞳には素質がある。お前は絶望を知っている。マルコ？あっちゃん？高いね、ここは。でも、みっともないな。対話を許そう。2分やる。その絶望を深く仕上げておけ。いいよ、無理して喋んなって。絶望に飲まれてはいけないよ。力で締め付けられて終わってしまう。心を失うための調理法さ。君が黒一色に染まるのは待ってるのさ。マルコ、君に謝らなきゃいけない。うかつに君の母親になってあげるなんて言ったこと。静かに。ひどいことを言ったと思うよ。あの時の君のように心を失ったらダメだよ。この銀河に生物がいるのは心を持った生命体がいるからなんだ。静かに喋らないで。一つだけ謝りたいことがあるんだ。君の記憶を食べたこと。一緒にさ、歌ったり踊ったり遊んだりして。悲しみも楽しみと一緒に暮らしていかなきゃいけなかったんだね。悲しみを食ったのなら、見つけた宝の記憶も全て食べられますか？それはなくしちゃいけない。食べれば元気になるよ。食べなよ。あの時みたいにさ、私を見つけた時みたいに。今度は悲しみなんかじゃない。あっちゃんと旅をしてやっと見つけた宝の記憶さ。やめてくれ。私の気持ちを食わせてやる。私の母親の記憶、気持ち、全部やるから。おいしそうだな。でもダメだよ。それは君の強さなんだ。母親に新しい家族がいても、君はその母親を呪ったりしない。怒ったりしない。僕には不思議で仕方なかった。憎まないのかって
怒ったりしないのかって。大切な人が大切にしているものを当たり前のように大切にしようっていう気持ちが僕には不思議で。こんなに一緒にいたのにさ、まだまだ不思議なことがあるんだって。でもね、自分に置き換えて考えてみたんだ。そしたら、僕も思ったんだよ。君に元気でいてほしい。よく食べて、よく眠って、笑っていてほしい。君と君に関わるもの、すべてに。それが君の強さなんだよ。君は教えることができるんだ。盗んでばかりじゃない。人に与えることもできるんだよ。それって最強じゃないか。相反するものが二つ一緒に君の心にあるんだ。決してなくしちゃいけないよ。その宝物は君の頭の中にあるべきなんだ。母親との記憶も君の頭の中にあるべきなんだ。光のないところじゃダイヤもただの石ころさ。グズグズするなよ。ここでグズグズするなら、君との記憶を食べてしまうよ。君は僕を忘れるし、僕も君を忘れる。君の母親が君を忘れ、君が母親を忘れていたように。でも僕は少し生きながらえるだろう。どうだい、取引さ。嫌かい。くれ、大切にしたいんだ、君との思い出は。ね、君もそう思うだろ、マルコ。貴様が弱くなった理由を知りたいか。受け入れられたからだ。青い星でのわずかな暮らしがお前をもろくした。そんなことではもう誰も殺せぬ。月夜だけに聞こえるあのピアノの音色が、同じ年の子の奏でる音色こそが、いじ
縮められていた私を支えていた。私の銀河には箱もない、希望もない、残され妬む愛もない。混沌とともに何もかも聞こえなくなった。誰があのピアニストをさらったのか、遠い銀河の心の支えを、わずか6つばかりの子供の輝きを。いとも簡単に絶やす銀河なのなら、消えてなくなれと呪うことの何がいけないのか。私にはわからなかった。学校だけは真面目に言ってたのに。くだらん。他人の不幸だと少しも悲しくならないな。父を止めて、お願い。ああ、お前は先に行け。12月白